はい、どうも、広瀬でございます。飛球場シーズン65、6日目の一戦やっていきます。まず砦がレベル5、投石機がレベル1、作戦室はレベル4、白の不要レベル6、1500使ったんだ。次に回復の弾がレベル4、黒の封印もレベル6。マジで3000もあったの在庫で。まずは10凸花子のシーダ、出陣外仕様ですね。四春神持って救援、偉人の紋章かで、戦員で冷える一撃と。次に1凸のリション、攻撃上げか、激化持ってまた救援で、偉人の紋章。次に無凸のユンヌ、ほぼ自前スキルですね。戦員で変態飛行。次に10凸花子の価値は、いや、すげえいい捨て出しますね。何これ、強っ。攻撃力60、あれ、こんな強かったしたっけ、価値は。マジか。で、次に無凸のソティス、ほぼ自前スキルですね。で、戦員でヒエンの構えで、最後に6凸花子のエスト、これも60、あ、まあ、エストはいくか、普通に。で、救援持ってと、肥人の紋章。肥人の紋章系の飛行アナグマパー、飛行アナグマ拠点になりますかね。では、行きましょう。今回は匠さん一体ですね。すいません。言うの忘れてました。今回もリベンジになってます。昨日に引き続いて。で、僕のレートに傷をつけた方ですね。マイナス20。2回目に食らわされた方になります。でも、拠点の作りとしては、申し訳ないです。もう、ごっつぁん拠点となりますね。回復の塔が壊しやすい位置にある。で、待ち伏せ対策が一切されていない。もう、ありがとうございますという感じですかね。そちらですか。でも壊して大丈夫だよね。特にギミックもなさそうなので、いつもの攻め方してクロニエさんに行ってもらうという形ですね。で、行く時というか、攻めアタックターンに、クロニエをぶちかまします。で、この罠の上からカチアを殴って、そこからまたいろいろしたいんですけど、余裕があればピアニーでも、何かしたいですね。この位置ならピアニーの効果あるのか。危険範囲は、一応入ってない。報酬でもいいのかな。いや、敵動くないわ、頼むぞ。怖え。こういうナメプで普通に負ける時がありますしね。大丈夫ですよね。さあ、アタックターンの3ターン目です。大丈夫やよね。で、敵さんのレベル6の封印たちも、行くよ。あ、しまった。エスト側に置いとけばよかったな。失敗したかな、どうだろう。ちょっとやらかしたかもしれないですね。100点ではないですね、攻め方。はいはい、ああ、クロニエに入っちゃうのか、黒の封印。なるほど。行ってもらいましょう。どうもお願いします。エナジー全部回収できそうなんで、まずは1体目。ここでどうだ、ユンヌまで行くべきですよね。3回行動させるまでもないかな。もう、ブースの作戦室入っちゃってますしね。そうしよう。これでもう、行ったんじゃないですか。OK。で、こっちは回収して、さらに安全地帯に。これでどうでしょうか。一発でいけるんでは。まずは、ルシオン。次に、ソティスかな。これでエストの守備力も下がったので、あ、もともと下がってたか。ユンで攻撃したんで。いったで、ショート。OK。無事リベンジ成功となります。いやー、なんすかね。
一番端っこというか、あの防衛のキャラクターがあのリベンジするときに出るじゃないですか。その時に10凸だったので、この拠点で言うとシーダさんか。あれが10凸だったので、うわ、これ結構強いの来るのかなと思ったんですけど、申し訳ないですが、ゴッタン拠点となっていました。いやー、っていうか、あれなんですよね。今から防衛のお話するんですけども。はぁ。はい、続きまして防衛の方をやっていきます。いやー、とうとうパーフェクト突破されちゃいました。まあ、当然ちゃ当然ですよね。まあ、シーズンも後半なので。で、やっぱり、ここまで防衛成功一回もついてないので、まあ、やっぱりそういう拠点なんですよね。だけどもですよ、ちょっとこの一戦に関しては納得いってないので、ちょっと見に行きましょうか。一応見た感じはビカキンさんっぽいですかね。もうパッと見でうんっていうキャラがいるんですけど、左から行きたいなと思います。まずは一卒の総選挙ルキナ、もう相方さんですね。アイクのダブル遠距離警戒、これクロニエから取ってきたのかな。槍殺し2とかだ。まだちょっと半端感がありますね。で、メインアタッカーというかメイン受けキャラになるのかな。花子だ。で、突4。いや、もしかして無課金さんなのかな。でも2系入っ、すいません。2系入ってますね。見切り反撃持ってるし。完璧なテンプレ。はい。で、あ、絆 B なんだ。へぇ。マジか。なんかまた、なんだろう。100% じゃないというか。やるんならもうガチガチの、なんか徹底した編成にしてほしいんですけども。ちょいちょい甘いんですよね。ここの支援。あ、スルトに組んである。スルトと組んであるんだ。突入のエイル。で、一つ飛ばして、これは配布かな。うん、基準値なんで配布ですね。魔法のコブが3。なんで最後まで上げれてないの。で、一番疑惑のキャラ、この伝承リーフですよ。いや、水のシーズンじゃないですしね、今。なので、スキル構成はもう自前スキル。あ、待ち伏せしようか。なるほど。いや、これのせいでもう、レートが、140になってるのかな。エイル突4なんで、また、細かい数字はあれですけど、144か。一応。なので、まあ、それだけ難しい拠点だと思ってくれたのか、もうこれでやってるような方なのかって感じなんですけど。でも、このリーフの動き見るに、もう、リーフ頼みの、動きですよね。かなり使い慣れてるような感じですよね。で、もう、レスト先生のギミックが発動しないので、完全に敵の方からゆっくり攻められるような感じですね。罠全部潰された。まあ、回復の塔がいい位置にあるので、まあ、あとエイルもいるのか。なので、しっかり回復できるような環境なんですね。で、レベル、30回復するってことは、レベル5か。もうこれは安心して回復の塔じゃなくて、雷の罠踏めますね、これは。なんか天気が低くなってきたな。このあられの音入ってますかね。いやー、リーフすげえな、やっぱり。こんな簡単に3体撃破してきますか。これが正しい使い方になるのかな。いや、もう、だいぶ後手後手ですね。リーフがすごいいい位置にいるし、このまま持ってかれるような感じなのかな。頑張れ、ソティス。で、リーフがとどめさせて。いや、強えわ。これはよくできとる。エナジーも簡単に取れそうですね、これなら。なるほどなぁ。かなり使い慣れた感じがしますね、この動き。待ち伏せしようか。
いやー、来シーズン水のシーズンなので自分も燃焼リーフ引けちゃったのでどう使っていくかはもう決めてあるんですけど、ちょっとまだ練習不足なんですよね。いやー、やっぱ強いですね、燃焼リーフ。にしてもこれは悔しいな水のシーズンじゃないの、水のシーズンじゃないのに使っちゃうのか、こんな後半でも。そっか、いやー、マイナス40。絶対にリベンジしに行きたいなと思いますということで、この方は明日の動画になりますね。最終日の勝つか負けるかはまだ分かってないんですけども、はい。そしたらここで締める感じでしたね。すいませんまだ段取りが不慣れで。いやー、てことで、攻めの方はまだパーフェクトで来れてますね。レートがまだゼロで、はしごも1個も使っておりません。4つ残ってます。で、防衛の方が、合計マイナス80ついてしまったと。で、報酬の方がマイナス100以内なので、あと1デスまで許容範囲ってことですね。で、このままならまあ、1回27回はいけそうな気はするので、やっぱりその、防衛の報酬の方はしっかり欲しいですね。まあ、誤差っちゃ誤差なんですけど、まあ一応一番上の報酬がいつもいただけてるので、なんとかなってほしいですね。まだ最後の、攻められてはないんですけど、それついてから、リベンジしに行こうかなと思っております。はい。そしたら以上ですかね。ご視聴ありがとうございました。またお願いします。